地図、キーム湖は、ドイツバイエルン州のローゼンハイムとザルツブルクの間に、ある淡水湖である。しばしば、バイエルンの海と言われている。キーム勢は、現地のバイエルン語及びアレマン語の表記で、標準ドイツ語では、ヒーム湖と表記される。キーム湖には、ヘレン・キーム勢と、フラウエン・キーム勢と呼ばれる2つの大きな島がある。2つの島の名前は、ヘレインゼルと、 フラウェインゼルから由来している。1878年にルートビヒ2世によって建設されたヘレン・キーム勢城が有名である。城は未完成であり、フランスのベルサイユ宮殿を模倣している。城の多くの部屋は観光客に公開されている。フラウェン・キーム勢はヘレン・キーム勢と比べて小さい。そして、 782年に建設されたベネディクト会の女子修道院と小さい村がある。修道所たちはクラースターリーコーと呼ばれる酒を作っている。なお、レギオの一種として、キームガウアーがこの湖畔にあるプリーガムキーム税で2003年に導入されている。ありがとうございます。